ジョゼ・アルド対ウドソン捕者、フェザー級の3回戦です。黒のトランクスが捕者、そして柄の入ったトランクスはジョゼ・アルド。ロー蹴り合いました。ウドソン捕者は世界ランカーですからね。ただこのジョゼ・アルド、アンドレ・ペデネイラスが日本にやってきた時にもう一人フェザーで強いのがいるんだって、ロールがいるんだけどもう一人いるんだって言ってた選手がこの選手みたいなんですね。どうやら注目ですね。さあ組み合って主導権を握るのはホシャかそれともアルドか。右パンチをかいくぐったアルド、離れ際大きなパンチ、とにかくブラッ飛び火だ。ダウンか、取れないですね。レフェリーがダウンは取ってません、取ってません。試合が続いています。ジョゼ・アルドがマノリになってパンチを出していきますが、強烈な膝がホシャの顔面を捉えました。いや、さらに青コーナーに詰めて膝パンチも繰り返してロー蹴って倒す。これもどうでしょうか、ダウンにはなります。あーっと、そしてカットしている、ホシャがカットしています。レフェリーは全く止める気配なし。さあジョゼ・アルドが一気加勢にホシャに攻め込んでいます。いや、あれは多分膝蹴り見えなかったでしょうね、ここで前足でスッと入ってきましたからね。あ、いや、再開しています。再開ですね、再開ですね、立たせて再開です。ワンツーパンチで入っていくが、それをかいくぐったアルド。でも動けるんですね、かなり大きなカットだと思われますが、1ラウンドアルドの膝がホシャの左目まぶたをカットしました。血が落ちます。海の大きなパンチ、それにしても本当にブラジルでグッドシェイプじゃない選手が、はい、いないですね。さあ第一ラウンド終わって、すごいですね、みんなもう絞り込まれてて、気になるのはこのウドソン捕者の傷の具合です。ドクターチェック入ってますね、今。ドクターが抑えています。あ、これはレフリーが止めましたね。しょうがないと思うんですけどね、このばっかりは。この傷ではこれ以上試合をさせるわけにはいきません。質が掘り込まれましたね、観客席。1ラウンド終了、ジョゼ・アルドのテクニカルナックアウト勝ちというふうに決定いたしました。